ハンナレが全米オープンテニス女子シングルス予選2回戦に進出した。ハンナレは21日米国ニューヨークで開かれた大会1回戦でスロバキアのマグダレナ・リバリコバに2-1で勝利を収めた。ハンナレがこの日勝利したリバリコバは、現在やや調子が振るわないが、昨年3月に世界ランキング17位まで上がった強豪だ。なお、2回戦に進出したハンナレはジョージアのマリアム・ボルバデゼと対戦する予定だ。